チャンネルへようこそ。今回はハンドガンの構え方についてお話しさせていただけたらと思います。まずハンドガンの構え方に大きく2つ種類があります。1つ目、アイソスレススタンス。こちらはほとんどの方が使用します。スピードシューティングの競技における現代の主流スタンスになります。上から見た時に自分とピストンの構えた形が二等辺三角形の形からそう呼ばれております。確かに見えますね。射撃方向に対して正面に体を向けてピストルをそのまま両腕で正面に構えます。足も左右均等に大きめに開き、この足に同じ体重をかけ下がらないように構えます。このスタンスはピストルを自分の正面に対して広くカバーできます。いい構えですよね。2つ目、ウィーバースタンス。ウィーバースタンスは利き腕の足を引き、体を半身にして構えます。射撃方向に向けて伸ばし、逆の腕はピストルを持つ手をサポートするように握ります。よく映画とかでやるやつですね。これメリットはピストルを固定できるため安定して射撃しやすい。そして正面から半身になっているため被弾率が下がるということです。さて、ここから最近私と会社の同僚の話になります。アイソスレススタンスを通常の兵器やっているけどウィーバースタンスとかやらないのかと聞いたところ、これも場合によって変わるとのことでした。防弾ベストを着ていたらアイソスレススタンスを使用するが、着てない場合ウィーバースタンスを使用するとのことです。それではカーシステムについて、ジョン・ウィックやリコリス・リコイルで有名ですよね。カーシステムについて詳しく説明させていただけたらと思います。このカーシステムの発案者、こちらは SWAT や特殊部隊でインストラクターとして活動をしていたポール・キャッスさんです。ポールさんがカーシステムを発案する背景としては、警察官などの死亡事件の過半数が3メートル以内で起きているからというところです。従来の射撃スタイルは15メートルから20メートルレンジを使って至近距離についてはあまり想定していなかったようで、至近距離の場合銃を抑えられたり奪われたりして身を守れなかったのかもしれませんね。というわけでですね、ポール氏は至近距離で身を守る前提にカーシステムを発案しました。カーシステムにはざっくり4つの要素がありますをご紹介させていただけたらと思います。なのでこの4つのポジション、ハイポジション、コンバットハイ、そしてエクステンデスポジションにアパジポジションにくっつけます。火薬はこっちにガーンという感じで痛い。ジョン・ウィックもそうですけども、リコリス・リコイルでも有名なこういうやつですよね。こちらは右利きの場合、左目で照準を合わせます。両目を開けて照準を合わせるという感じですね。そしてこの視線画面だと基本的にですね、全体が見渡すことができます。これがいいところですね。利き手が右手の場合は左の目にフロントサイトを置く。利き手が左利き手の場合は右目にフロントサイトを置くという感じです。置くので顔が当たらないように注意してください。基本的にはこういう構えですね。そしてアパジーポジション。アパジーポジションはですね、この状態からこういう腕を伸ばしていきます。これは至近距離から長距離になるときに使用します。これがアパジーポジションになります。カーシステムは近線のみで使用します。システムもそうなんですけれども、これを友人に聞いたところですね、模擬訓練で一番先頭の方が
カーシステムを使用するのは使いたければ使ってもいいよということなんですが、これを後ろ2番手の方が多分やったらぶっ飛ばされるということでした。というのもですね、銃のマズルを前衛に向けることになるからです。基本がこうですね。ここに人がいてこういう感じで、またこういう感じなんで、マズルが前衛に向く。そもそも防弾ベストを着ていて至近距離でない限りカーシステムは使用しないとのことでした。とはいえ防弾ベストを着てない状態で至近距離であればカーシステムは非常に有効であると言ってました。とにかく銃の目的をよくよく考えたら分かると思うが、自分が撃たれずに相手に弾を当てる、要は当たればいいわけだということでした。だから全ての状況によってスタンスも変われば考え方も変化していくと。彼が軍隊で学んだことは、基本は状況によって全て変わっていくから、情報は確実に正確な情報を得ること、そしてその情報をもとにスタンス、そしてスタイルも変わっていくから、これが一番ということはないとのことでした。もちろんこれはあくまで彼の一意見として聞いていただきたいなと思います。というわけで、それをもとに今回はスタンスの話、この HK-P38 を使用して前させていただきました。本日も最後まで動画をご視聴いただきありがとうございます。この動画がよろしければチャンネル登録、高評価お願いいたします。そしてコメントしていただける方大好きです。ではまた来週、ステイテューン。じゃあね。